これは私がコンビニに買い物に来た時のお話です。あのさ、早く買って早く帰ってくるよ。レジ打つのめんどいから自分でレジしろよ。え、私が通ってるこのコンビニ、日本一接客態度が悪いコンビニだったのです。ムカつけ。どうしたの、おかゆちゃん。おかゆがそんなに怒るの珍しいね。もう思い出しただけでムカついてくる。聞いてくれる？で、どうしたの？コンビニで仕事前にお昼でも買ってっちゃおうかな。なんか雰囲気悪い人たちだな。これ超面白くね。え、これやばくね。これこれ、この次この次、ゴゴゴゴ。いるの？いらないのどっち？え？だから、袋、いるのかいらないのかどっちかって聞いてんだよ。てかさ、聞かれる前に袋いりますぐらい言えや、めんどくせえな。はい、すいません、袋お願いします。じゃあ900円で。交通系 IC で。はい、ペイペイ。あのさ、そんな食べたら太るよ。マジそれな。ってことなんだよ、信じられる？それは最悪だね。そんな接客態度の悪いコンビニあるんだ。おかゆ悔しい。あれじゃね、おかゆ舐められたの？おかゆちゃん優しそうだからね。そんなこと言うならシュンシュン言ってきてよ。なんで俺まで。うわ、あれが噂の店員かよ。もう舐められたら終わりだな。よし、よし、これで舐められないだろう。ああいう奴らは人を見て態度を変えるからな。あいつらビビって声もかけてこねえじゃねえか。あんたさ、ちょっと裏まで来てくんない？おかゆちゃんの言う通り、本当に接客態度の悪いお店だ。あのさ。はい。めんどくせえ商品選んだらぶっ飛ばすからな。おでんとかめんどくせえもん頼むなよ絶対。はい。それよりシュンシュンはどこに行ったんだろう。トミちゃん。あ、おかゆちゃん。シュンシュンいた？うん、いないの。おいおい、まだ決まんねえのかよ。早く決めて早く帰れよ。トミちゃん、早くシュンシュン見つけて出よう。あのさ、あのバラバラにしたやつさ、ゴミ出ししてくんない？そうだね、重たいから細かくして出すとこは。うん、どけ。てかまだいいんだ、早く帰れ。ねえ、おかゆちゃんどう思う？最悪のケース言っていい？うん。シュンシュンは体をバラバラにされた。そんな。
袋の中身ですか？ゴミが溜まってて小分けにして出してたところなんです。私全然力なくて早いうちにこうやって出してるんです。そうなんですね。一体さっきの態度どこ行ったんだろう。じゃあ私は店内戻りますね。よし、コンビニのバックヤードも見せてもらおう。え、お母ちゃん怒られるよ。今の感じなら大丈夫。おい、何してんだよ。お前ら、なんでコンビニのバックヤードいんの？死にたいの？え、台風が戻ってる？もう、わかんないよ。すいません、すいません、命だけを助けてください。お客様、バックヤードは関係者以外立ち入り禁止になっております。え、何がどうなってるの？ドミちゃん、わかったわ。え、何が？この人たちのこの態度、このコンビニがさせてるんだわ。それってどういうこと？このコンビニの中に入ったら店員さんの態度が悪くなっちゃうんだよ。なるほど。だから店員さんを一回外に出してシュンシュンを探し出そう。オッケー。お前らさ、いい加減にしろよ。人生暇人かよ。お前らみたいな暇人、もっと社会に貢献しろよ。私が店内を探すから、ゴミちゃんと引きつけて。わかった。あの、すいません、外のゴミ袋が燃えてて。あ？お前なんかしたの？目が火つけたんじゃねえだろうな。火事になったらお前請求するからな。お客様、燃えてるゴミというのはどこでしょうか？よければ案内してもらっていいですか？はい、こっちです。シュンシュン、今見つけるからね。シュンシュン、何してるの？はあ？お前なんでこんなとこいんの？死にたいの？やばい、シュンシュンまで魔の境界線に入ってる。出さなきゃ。ほら、早く出るよ、シュンシュン。おい、誰だよ、お前何すんだよ。あれ、どうなってんだ？まあ、理由はまた今度話すよ。よかった、無事で。なんかずっと眠っていた感じがするな。なんで俺コンビニの人ってんの？あなたの家の近くのコンビニも危ないかもしれません。そんなこと言うならシュンシュン行ってきて。ごめん、俺サムネ作んなきゃいけないから。リアルリアルリアルを言うんじゃないよ。